ここからはこれからの雨の降り方、また台風3号の進路について松浦気象予報士に解説してもらいます。はい、松浦さん、まず先ほどまで出ていました大雨警報は解除されましたね。そうですね。で、まだですね、この時間帯も県内の広い範囲に大雨注意報は発表されています。はい、で、今もですね、弱い雨の降っているところが多いんですけれども、この注意報というのは、降り方の強さに対してではなくて、地盤の緩みですね、土砂災害については、明日までまだ注意期間というのがずっと続いていきそうですね。そして、台風3号の進路を見ていきましょう。でこの台風3号なんですけれども、お昼の解析では強い台風だったんですが、最新の午後3時の解析では強い台風ではなくなりました。ということは勢力はだんだんと弱まってきているということですね。で、少し離れた南海上を通っていきそうなんですけれども、最も近づきそうなのが明日の夜あたりになってきそうですね。でその後日本の東へと進んでいきまして、次第に温帯低気圧へと変わっていきそうです。県内への影響はどうでしょうか。直接台風がですね、県内に影響を及ぼすという形ではないんですけれども、前回の記録的な大雨と同様ですね、梅雨前線がやはり日本付近に停滞しそうなんですね。でちょうど静岡のあたりにこの前線が停滞する見込みです。でそこに台風3号が北上してくる形になりますので、熱帯由来の非常に湿った空気をそのまま北に持ち上げてくるという形になりますから、前線の活動が少し活発になりやすい状況にはなっていきそうですね。雨の降り方はどうでしょうか。降り方といたしましては、そこまで強まるというような状況ではないんですけれども、今夜からですね、明日の昼過ぎから夕方ぐらいまでは雨が降りやすい状況が続いていきそうです。でこの中で特に雨足が強まりやすいのは明日のお昼前後になってきそうですね。で1時間に20ミリを超える強い雨というのは予想されていますので、降り方といたしましてはやはり注意は必要ということになりますね。で今回予想されている24時間の降水量なんですけれども、多いところで西部80ミリで、その他もだいたい50ミリ前後ということになります。数字自体はそれほど大きいものではないです。ただ、前回の大雨のこともありまして、地盤の緩みというのがなかなか解消されないまま今日に至っているんですよね。ですから少しの雨でも災害が発生する恐れというのはありますね。で、この後なんですけれども、明日からの週間予報を見ると、ようやくですね、前線が少し離れた位置に停滞するということが出てきましたので、火曜日以降は本降りの日というのはだいぶ少なくはなってきそうですね。なので天気からしますと少しほっとした気持ちになりますが、この気温ですね。そうなんです。日差しが戻るということもありまして、場所によっては30度を超えて真夏日になるということが考えられます。復旧作業中もありますのでね、体調管理にはお気をつけください。無理なさらずに復旧作業してください。ここまで松浦さんでした。